交通にも影響が出ています。全日空によりますと、雪の影響で石川県の小松空港や鳥取空港から羽田空港に向かう便など合わせて4便の欠航を決めたということです。およそ300人に影響があるとしています。日本航空も雪や強風のため7便の欠航を決めています。一方、JR 東海によりますと、東海道新幹線は始発から全線で運転していますが、愛知県の三河安城駅と京都駅の間の一部区間の上下線で速度を落として運転していて、列車に遅れが出ています。